はい、ということでね、焼き上がったんですけど、これはローストポークって言えんのかな。ちょっと切ってみたいと思います。スープの方はね、インスタグラムの方を見てください。硬い。結構硬い。こんな感じです。アシスタントの手が映ってます。こんな感じです。うまいことできてそうです。では、また後ほど。今日はね、学習会じゃなくて反省会やります。ではでは。